じゃあこれを使って、これは使わない、これ使って今日作業していきます。このつまみで締めて、これ使ってギュッと締めて、この棒で今回交換するのがこれ、スズキの純正部品で開けますかね。スタビライザーのブッシュらしいんですけど、ただのゴムの部品、これ何ぼやったか忘れましたけど、これ何ぼやったかな、これを2つ以前紹介した純正部品を型式調べて、そこからモノタロウで部品2つ購入しました。よし、これを交換しています。まずこのタイヤハウスの中の泥よけを外して、部品を見えるかな、これここに見えにくい、こっからこう向こうまで出る棒のこういう作業するときね、怖いから体はなるべく入れたくないよね。やばい。これ
べたら結構違うかな。全然違う。厚みが全然違う。違う。確かになんか違うね。これをつけるの？オッケーオッケーオッケー。よっしゃ、ついた。これでこいつを手戻すけど位置が合うかこれ。この辺から戻して。よし。これは。いいじゃない。でも気になるところが。これ見えますか？これテスト速報行ってみます。